短歌の宿題。僕ゴリラウホホイウッホ、ウホホホホイ、こんなんでええやろ、結果。高校生の部ではゴリラの孤独を表現した県立鳴門高校2年菱木俊介くん17の作品。僕ゴリラ、ウホホイウッホ、ウホホホホ、ウッホホウッホ、ウホホホホイが視聴賞に輝いた。お調子者が短歌作った結果。しかしこれ書いて提出しようと思えるのは独創的やろ。真面目な選考会議でこれ出てきたら笑い死ぬわ。読みたくなる短歌だからな。これをふざけないで真面目にやれって言わないで出してくれる教師いいね。小中生かと思ったら高2で草。これを本気で評価した奴がいるという事実にびっくりだわ。詩人的な人ってこういうの好きそうやん。鳴門高校だからまあまあ進学校だぞ。一元で読めそうで読めないリズム感よ。